12月11日朝7時25分。この時点で外気温は摂氏9度。マインツのホテル最後の朝食を食べに今日もカフェテリアにやってきました。ところで過去3本のビデオに夕飯が全く映っていないことを不思議に思われる方がいらっしゃるかもしれませんが、実は取り忘れているわけではなく、ただ夕飯を食べられていないというだけなんですね。ホテルの周りにあまりレストランもなく、また時差のせいで早く眠くなってしまうので、その分もりもり朝ごはんを毎日いただいています。空がやっと明るくなってきました。朝食の後はチェックアウトの前に最後のライン川散歩をすべく出かけようと思います。この日は久しぶりによく晴れ、気温もぐっと上がったためか強い風が吹いていました。今日私たちはエアフルトへと移動します。すでに見慣れたホテルの周りのツォルハーフェンエリアも今日で見納めです。さあ、愛しのライン川に別れを告げてこようと思います。チェックアウトを済ませ、マインツ駅の本屋でロイヒト・トゥルムの品揃えに興奮したり、オースティンの本などを物色しているところです。この時の私はまだ DB にカウンターパンチを食らう羽目になることもつゆ知らず、のんきに買い物などしています。切符を買っている時もすぐ後ろに迫っている DB の影に気づいていませんでした。私たちはフランクフルトで乗り換えが必要だったのですが、マインツからフランクフルトへ向かう列車が30分ほど前にキャンセルになってしまいました。ですがすでにフランクフルトからエアフルトへ向かう長距離列車 ICE の切符も買っていたので、せめてそれは無駄にしたくないと急遽迂回路を調べ、近くのリュッセルハイムという駅までバスで移動し、そこからフランクフルトへ別の列車で向かうことにしました。急なキャンセルが相次いだためか、バスはすし詰め状態。渋滞でバスもどんどん遅れ、間に合わないなぁと諦めかけていたところ、
なんとエアフルト行きの列車も大幅に遅延しているとのことで、一縷の望みを握りしめ、バスがデュッセルハイムに着くと走ってフランクフルト行きの列車に飛び乗り、フランクフルトに着いた時はすでに発車予定時刻を45分ほど過ぎていましたが、乗る予定だった列車はなんとまだそこにいてくれました。しかしここで新たな事実が発覚します。遅延のために多くの駅を飛ばすという情報が入り、そこにいた男性の駅員さんに尋ねたところ、エアフルトは止まらないねと言われ、頑張ったのにと白目になっていたら、彼の後ろにいた女性の駅員さんが彼の肩を叩き、何やらデバイスを見ながら2人でひそひそ話していると思ったら、すみません、間違っていました。エアフルトには止まります。この電車に乗ってくださいと言われ、出発直前慌てて乗ることができました。女性駅員さん、ありがとうございました。ミヒルシュタットの時といい、駅員さん全員が状況を把握しているとは限らないようなので、事実確認は入念に行うことをお勧めします。エアフルト行きの列車が出発しました。朝からあちこち奔走したのですっかりお腹も空き、何両も先の食堂車まで行って群がるお客さんたちをかき分け、なんとかサンドイッチとコーヒーを手に入れてきました。本来 ICE ではきちんとしたお皿に乗った食事メニューがあり、オーダーすると席まで持ってきてくれるというサービスがあるので、そこでランチにしようと楽しみにしていたのですが、この時は食堂車も人が足らないとのことで軽食のみとなりました。ちょっともうね、お皿料理ダメだったからサンドイッチにしました。フォカッチャ。何が入ってるの？ドライトマトと、ペスト、チーズ、チーズ、パプリカ、玉ねぎも入ってる。はい、いただきます。美味しそう。うわ、虹が出てる。汗だくになりながらやっとの思いでサンドイッチを食べていると、窓の外に大きな虹が出ていました。午前中の大騒ぎを何とか乗り越えた私たちは、ちょっとしたご褒美のような気持ちで眺め、コーヒーをすすりました。ところで皆さんはエアフルトという街をご存知ですか？私が知ったきっかけは、とある YouTube 動画のコメント欄です。動画はドイツの方が紹介するドイツのクリスマスマーケットベスト10というものだったのですが、そこのコメント欄に、あなたはエアフルトをカウントするのを忘れている。私が知っている中であそこが最も美しいというものがあり、なぜかとても気になったのが始まりです。調べてもあまり情報がなかったのですが、とても素敵なエアビーを発見したのと、今回の旅のルートにぴったりだったので行ってみることにしたのです。さあ、エアフルトに到着する前にちょっとだけ街の話をしましょう。ドイツ・チューリンゲン州の州都エアフルトは、紀元742年に聖ボニファティウスが教区を開設した際に初めて文献に登場します。ヴィアレギア、王の道と呼ばれる東西を結ぶ交易路の拠点として急速に発展。特に13世紀から16世紀にかけて、青い染料ヴァイダの取引によって築かれた莫大な富により、豪華な商人屋敷や教会が建設されました。あのマルティン・ルターも学んだドイツ最古の大学エアフルト大学や、11世紀に建てられた世界遺産のシナゴーグ、またナポレオンとロシア皇帝アレクサンドル一世が開壇したエアフルト会談の舞台となったことでも有名です。現在人口約21万人。橋の上に家が立ち並ぶクレーマー橋や、歴史的建築と手工芸の文化が息づく、ドイツの心の故郷とも呼ばれる美しい都市です。
駅からトラムに乗って7分ほどで町の中心フィッシュマルクトに到着。ここは13世紀から文献に登場する歴史ある広場で、広場を囲むように建てられたルネッサンス様式の美しい建築群に私も到着して一瞬で魅了されました。これは疲れも吹っ飛ぶ。広場から歩いて数分のところにある今回滞在するお部屋に向かいます。スーパーホストでもあるオーナーさんはとても親切かつフレンドリーな方で、電車の遅延にも柔軟に対応しながら私たちの到着を待っていてくださり、宿についてまた街のおすすめなども詳しく教えてくださいました。さあ、今回のお部屋を紹介します。玄関から入ると左手にリビングがあります。ちょっとしたワークスペースも確保されていました。今は使われていない暖炉にはたくさんのキャンドルが置かれていて、夜には火を灯すことができます。その右手にはキッチンがあります。手前には明るいダイニングテーブル。キッチンはフルキッチンとなっていて、オーブンやコーヒーマシンも備わっています。食洗機はここ。そして何よりこの眺め。キッチンから文化財でもあるエアフルートの視聴者が見えます。そしてこのお宿の大きな魅力の一つでもあるのがこちらのバスルームです。広いバスルームに大きな独立式のバスタブが備わっています。そしてシャワーブースも別についてるんですね。お手洗いはその奥にありました。外壁部分は全面窓になっているので、とてつもなく明るく見晴らしがいいです。安心してくださいね。夜は外から見えないようちゃんとシャッターも閉まるようになっています。そしてその隣がメインベッドルーム。こちらも窓が大きくとても明るいお部屋でした。ちょっとカーテンを開けてみましょう。はい、ちょっと開けてみました。どうすごい素敵。 Should I move here? もう本当にここに引っ越したい、今すぐ。もうね、エアフルトもちょっとね全部まだ撮れてないんですけど、来てすぐめちゃくちゃ素敵な街だなって思いました。そして実は玄関の奥にもう一つ別のお部屋が隠れています。ここは本当に可愛らしいお部屋で、ホストのカースティンさんは部屋を分けたかったり、一人になりたい時なんかに使ってくださいねと教えてくださいました。ちゃんとドロワーがあったり、アートが飾ってあったり、眺めもよく、こじんまりとしていて本当に可愛らしいお部屋です。コモリンはこの部屋を見た途端すっかり気に入ってしまって、まるで小動物のようにいそいそとこの部屋に巣を作っておりました。そして最後これがね、この部屋を決めた、理由でもあるんですけど、よいしょでちょっと手前に引いてスライドって言ってましたね。来たよ
わあ、ここはですね、なんと川べりに立ってるので、こんなめちゃくちゃ素敵な景色が見れます。あ、私ね、もうね、ここに住むわ、これからもう住む、買い取る、お金降ってこないかなっていう。なんか小さなセーヌみたいで可愛いね。はい、もうね、今ちょっと4時前かな。なので少しずつ日が暮れてきて、こうね、クリスマスの明かりみたいなのも目立ってきましたね。ここね、ちょっとわかるかな。こういうのがちらっとみんなあちこちにライトがついたりして素敵です。すごいね、水のね、音がね、すごくなんか癒されます。さあ、ルームツアーも終わったところで、コーヒーで一息ついたら、それぞれの部屋にこもって荷ほどきをした後、夕方のお散歩に出たいと思います。性格の悪そうなどーもくん。違いますね、多分ね。ツーリストインフォメーション行ってみたいと思います。ツーリストインフォメーションではエアフルトの本とかこういうのもいっぱいあるので、よかったらいらしてください。これ何？すごいかわいい豆？ちょっとこれなんか若干欲しいこんにちは、豆だよ。ちょっと豆マグ発見。生粋のエアフルトッコはプフボーネそら豆くんと呼ばれます。かつてそら豆が貴重な栄養源であり、外出する際にポケットにそら豆を入れて持ち歩く習慣があったことに由来していると言われているそうです。なんでしょうね、これ。わあ、なんかミヒューしたと大きくなったみたいだね。もうね、2人で到着してすぐ魅了されてます。これはなんか人形劇かな。そしてここはレストランかしら。なんかすごい素敵。ハウスツム読めませんかわいい。なんかワンダーランドだね、ここ。
本当になんかディズニーまたもやだけどディズニーランドみたい。素敵なお店がひしめき合っている有名なクレーマー橋を渡っていきます。道幅が広いから歩きやすいしさ、そうだね。でも全然綺麗だしさ、しかも平日だからさ、ね、そんなに人も言い過ぎなくて。でも昼下と小ささに良さがあったけど。これでうわわあ、これは鏡よ鏡の人かな。わあ、ちょっと光であれ映らないかな。コモリンは途中にあったガシャポンが気になるご様子。どうやらエアフルト名産のバイダ、日本では細葉大星と呼ばれる、いわゆる藍染めのような青の染料の元となる植物の種のようでした。残念ながら種は日本に持って帰ることができませんでしたが、持って帰れる国の方はお家で植えてみると楽しいかもしれませんね。何やら女子の人だかりを発見。これは間違いなく可愛い。入ってみましょう。クレーマー橋の上に立つ紙と文具の専門店クニックは、オーナーであるクラウディさんとニコさんがデザインするオリジナルの紙製品を中心としたアイデアあふれるカラフルなワンダーランドです。とにかくどこを見てもかわいい。クリスマス用のクラッカーやギフト用の紙吹雪ディスペンサーが最高ですね。お店のあちこちに吊り下げられた折り紙のようなランプシェードも柔らかい印象の中にシャープさがあってとても素敵です。こういったギフトセットもあってついつい誰かに買って帰りたくなってしまいます。パレットに見立てた付箋のセットも本当にかわいい。私はこの小さな鳥の形のハサミとパレット型の付箋セットを購入させていただきました。ニコさんには袋にたっぷり紙吹雪を入れてもらいました。このカードは送られた人がケージから動物を自由にしてあげることができるというコンセプトで、その動物はしおりとして使うことができるようになっているそうです。オリジナルの紙製品と文房具の取り合わせが絶妙にマッチしています。こちらのゲームボーイ型のカードは中のカードに自分の好きなピクセルアートを描けるそうで、本当にアイデアあふれるものばかりで見ていて飽きませんでした。Please tell me the shop name. It's Knick. Quick? Knick. Knick. What mean? In German, if you are
knicking something or knick, you make a knick like knick. Ah, That's okay. a fold. A fold is, in German it's a knick. And お店のコンセプトにぴったりの名前ですよね。ニコさんは本当にフレンドリーな方で、とても親切にしていただきました。皆さんもエアフルトにお寄りの際は、クレーマー橋の上にあるクニックにお立ち寄りください。遅延によるドタバタ劇からのエアフルトお散歩旅、いかがでしたでしょうか。日本ではなかなか体験できないレベルの臨機応変を迫られながらも到着したエアフルトは、本当に宝石のように美しい街で、素敵なエアビーのホストさんやショップオーナーさんに出会い、終わりよければすべてよしの一日でした。さて次回は、すっかり魅了された美しい街エアフルトの素顔に出会うお散歩旅をお届けします。それではまた次の動画でお会いしましょう。